皆さんどうもこんにちは。俺たちがヒプノシスマイク、池袋ディビジョンバスターブロスのビッグブローこと山田一郎役の木村昴と、池袋ディビジョン山田二郎役の石井春樹と、はい、渋谷ディビジョンフリングポスターアリスが大好き役の野津山幸寛です。よろしくお願いします。スマートフォンアプリゲームヒプノシスマイクオルタナティブラップバトルのですね、アプリが2019年、配信予定ということで、皆様、はい、なんと今回のアプリの中には新曲があるんです。そうなんです。あると思いました？いや、思いませんでした。いやまさか、本当にあるとはね、びっくりしました。あん、でも、しかもあんな上がる曲だとは思わなかったんですよ。まあ、いやね、確かに、やっぱさ、今までみたいなさ、はいはい、ちょっとこうかっこよくさ、こうクールにさ決めてシャキーンって感じかと思いきや、はい、ポーンって飛ぶ感じ、すごい。いや、本当にすごいかっこいい。どうでしょうか、歌ってみて。いや、なんていうんですかね、もうさらにまた楽曲のレベルが上がったし、我々も気合を入れて、本当収録させていきました。いや、もうやっぱりこう温めてきたね、この約2年間、ヒプノシスマイクのこの良さをギュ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 ッとね、こう詰め込んでお届けできればと思っておりますので、ぜひお楽しみに。さあ、さらにですね、このね、アプリ、配信を楽しみにしてくださってる方がいると思いますから、ちょっとよかったらお二人からメッセージお願いします。わかりました。じゃあ、まず僕から。もう本当にすごいゲームとなってます。楽曲ももちろんですが、ぜひ皆さん、お楽しみに。はい、はい、じゃあ、ジロちゃん、はい、新曲も含め、キャラクターたちのちょっといろんな顔が描かれてると思いますので、はい、皆様ぜひお楽しみにしていただければと思います。よろしくお願いします、はい、お願いします。絶対面白くなりますんで、皆さんよろしくお願いします。僕らも頑張って歌っていろいろやってますんで、はい、お願いいたしますね。お願いします。さあ、ということで、ぜひアプリお楽しみください。じゃあ、最後あれで締めましょう。はい、はい、せーの、ピース。いよいよ始まるな。ラップバトルで世界を変えるね。随分とまあ、青臭いセリフだぜ。